しない。すごいパワー赤のコーナー。ちょっとマッチは爆弾。ほら見てよバカ。Sure is. I mean, come on. Did I deliver or what? らびやかなお嬢さん方、ご一緒にダンスはいかがですか？ご機嫌いかがですか？